6600万年前、恐竜たちの時代は一発の衝突で終わりを迎えました。空から落ちてきた巨大な小惑星。その一撃が引き金となって、当時の生き物のおよそ4分の3が姿を消したと考えられています。この話は誰もが一度は聞いたことがあるでしょう。けれども、その運命を決めた石そのものが一体何でできていたのか、それを言い当てるのは実はとても難しいことでした。2026年に発表された一つの研究が、その意外な正体に新しい手がかりをもたらしています。今日は正体がどう絞り込まれてきたのかを順番に辿っていきます。舞台は今のメキシコ、ユカタン半島のあたりです。当時ここには浅く暖かい海が広がっていました。落ちてきた小惑星の大きさは直径でおよそ10から15km。都市が丸ごと入ってしまうほどの岩の塊が時速64000kmという猛烈な速さで海に突っ込みました。研究では真上からではなく斜めに近い角度で入ってきたと推定されています。掘られたくぼみは差し渡し 200km ほど。衝突の直後には深さ 30km 近くまでえぐれたと考えられています。このくぼみがチクシュルーブクレーターと呼ばれるものです。そもそも恐竜の絶滅と隕石が結びつけられたのはそれほど古い話ではありません。きっかけは1980年アルバレス親子を中心とした研究チームの報告でした。彼らは白亜紀と後第3紀の境目にあたる地層からイリジウムという金属が異常に多く含まれていることを見つけます。イリジウムは地球の表層には乏しく、隕石には多く含まれる元素です。それが世界各地の同じ層から揃って出てきた。ここから巨大な天体の衝突があったのではないか、という説が組み立てられていきました。とはいえ、説が出た当初は肝心のクレーターが見つかっていませんでした。それらしい大穴が地球のどこにあるのか、長い間わからなかったのです。転機が訪れたのは1990年代のこと。ユカタン半島の地下に埋もれていた巨大な円形の構造がこの衝突の後だと同定されます。地上からは見えず、石油探査の記録の中に眠っていた地形でした。こうして境目の地層に残る科学の異常と実際のクレーターが結びついたのです。衝突があったこと自体はこうして固まりました。けれども落ちてきた石が何だったのかはまた別の問いです。そしてこれがなかなか手強い問いでした。理由はシンプルで、石そのものがほとんど残っていないからです。あれほど巨大な小惑星も衝突の瞬間の熱で大部分が蒸発してしまいました。1998年には太平洋の海底から取られたコアの中に数センチほどの隕石のかけらが見つかったという報告もあります。しかしそれは例外的な幸運でした。世界の地層に残されているのはその時に降り積もった薄い粘土の層です。時代の境目に引かれた一本の線のようなこの層にごくわずかな物質だけが紛れ込んでいます。ここから研究者たちは科学の手がかりを頼りに正体を少しずつ絞り込んでいきます。使われたのはクロムという元素の同位体やイリジウムを含む白金属元素の比率でした。これらは天体の生まれによって値が違ってきます。そうした分析からこの石はどうやら炭素質の天体らしいという見方が積み重なっていきました。大きく前へ進んだのは2024年でした。ケルン大学のフィッシャー・ゲデシらのチームが
ルテニウムという元素の同位体に注目します。この元素も境目の粘土に多く含まれていました。チームは境目の3カ所に加えて、他の時代の5つの衝突跡や35億年ほど前の古い層まで測り、値を比べています。結果ははっきりしたものでした。チクシュルーブの値は炭素質コンドライトと呼ばれる隕石の値によく合い、地球そのものや他のタイプとは合わなかったのです。しかも比べた他の5つの衝突跡は太陽の近くで生まれた岩石質の小惑星の側に寄っていました。つまり恐竜を滅ぼした石は木星より外側で生まれた天体だったらしいということになります。ただ炭素質コンドライトと一口に言ってもその中身は一つではありません。生まれた場所や水や熱をどれだけ受けたかによっていくつものグループに分けられています。だから次に出てくる問いはこうなります。炭素質のうちのどのタイプだったのか。そこに答えようとしたのが2026年に発表された今回の研究でした。今回の研究チームが選んだのはニッケルでした。ニッケルにも重さの違う何種類かの型があります。これを同位体と呼びます。その型の混ざり具合は元になった天体の生まれや素性によって少しずつ違ってきます。チームはデンマークのスタウンスクリント、スペインのカラバカ、そしてイタリアの数カ所から長い年月をかけて集めた粘土を持ち寄りました。そこに含まれるごくわずかなニッケルを高い精度で測っていきます。そして11種類の炭素質の隕石の値と丁寧に照らし合わせていったのです。研究者自身が語るように、これは骨の折れる仕事でした。何しろ測るべき相手は蒸発せずに残ったほんの一かけらなのですから。照らし合わせは候補を消していく作業でもありました。まずエコンドライトと呼ばれる石質の隕石や鉄でできた隕石はクロムや白金属元素の記録と合いませんでした。中心に金属の核を持つような内部が層に分かれた天体だった可能性も低いとされています。理由はその大きさにあります。直径10から 15km という底は内部をドロドロに溶かして核とマントルに分かれるには小さすぎるのです。むしろもっと大きな小惑星が砕けた時に生まれた資源的なかけらだったのではないか。研究ではそうした見方が示されています。そうして最後に最も近いとされたのが CO コンドライトと呼ばれるタイプでした。オルナンス型の炭素質コンドライトとも呼ばれます。名前にあるコンドライトとはコンドルールという小さな丸い粒を含んだ隕石のことです。この粒は太陽系ができたばかりの頃に溶けた物質が宇宙で急に冷えて固まったものだと考えられています。つまりコンドライトは惑星になり損ねた材料がそのまま残っているような石なのです。中でも CO コンドライトはとても珍しい石です。そもそも炭素質コンドライトは地球で見つかる隕石のうちおよそ 5% ほど。CO コンドライトはその中のごく一部に過ぎません。太陽系が生まれた頃のほとんど手つかずの資源的な物質の一つだとされています。研究者は博物館で見かけるようなありふれた隕石とは違うと表現しています。ただし、ここで一度立ち止まっておきたいところがあります。研究チーム自身が CT 型と呼ばれる別のタイプの可能性も完全には消せないと述べているのです。この CT 型はまだ正式なグループとして認められていない
提案の段階にある区分です。見つかっている数も極めて少ない。だからこそ、より確からしいのは CO の方だろう、というのが今回の結論でした。あくまで有力な候補という段階です。ニッケルという間接的な証拠から描かれた絵であることは覚えておきたいところです。では、この珍しい石はどこからやってきたのでしょうか。研究では太陽系の外側の岩のかけらが多く漂う遠い領域か、あるいは木星の近く、小惑星帯の外のあたりから来た可能性が挙げられています。炭素質の小惑星はもともと太陽から遠いところで生まれ、木星や土星といった巨大な惑星に押しやられて、今の小惑星帯の外側あたりに集められたと考えられています。そこにいる岩は、たまに惑星の重力に弾かれて、内側へ落ちてくることがあります。ある研究では、チクシュルーブほどの大きさの天体が地球を狙う軌道に入るのは、数億年に一度ほどだと見積もられました。正確な出身地まではまだわかっていません。ただ、めったに来ないタイプの遠くからの来訪者だったらしい。研究者の一人は、こんな石にぶつかられたこと自体が、恐竜たちがいかに不運だったかを物語っていると語っています。この正体はもう一つの大きな問いにもつながっていきます。恐竜たちを滅ぼした最後の決定打は何だったのかという問いです。長い間有力とされてきたのは硫黄でした。衝突で放たれた硫黄の粒が空にとどまり、太陽の光を遮って地球を急激に冷やしたという筋書きです。ところが CO コンドライトは炭素や亜鉛、水、そして特に硫黄といった飛びやすい成分が少ないタイプだとされています。もし落ちてきた石そのものに硫黄が少なかったのなら、この筋書きの比重は少し下がることになります。ここで注意しておきたいのは、これが絶滅の仕組みそのものを覆す話ではないということです。研究者もそこははっきり述べています。硫黄はユカタン半島の地面の側にも大量に含まれていました。変わるのはどれが一番効いたのかという配分の話です。では、代わりに何が効いたのか。近年注目されているのが細かな塵です。2023年に発表された研究では、アメリカのノースダコタに残る境目の地層から、当時降り積もった粒の大きさが細かく測られました。すると、砕かれた岩からできた微細な塵が、これまで思われていたよりずっと多く含まれていたのです。粒の直径は髪の毛よりも細い1000分の1ミリほど。この大きさの塵はなかなか落ちてきません。気候のシミュレーションでは、こうした塵が最長で15年ほども空にとどまり、地球の平均気温を大きく下げたという結果が出ました。さらに深刻だったのが、光が遮られたことです。計算では、衝突からおよそ2年もの間、地球規模で光合成がほとんど止まってしまうという結果が示されました。植物が力を失えば、それを食べる生き物も、さらにそれを食べる生き物も立ち行かなくなります。今回のニッケルの結果は、この塵を主役とする筋書きとうまく噛み合うものだと考えられています。恐竜を滅ぼした石の正体は、太陽系の彼方から来ためったにない珍しい石だった。今回の研究は、そんな絵を描いてみせました。1980年のイリジウムから始まって、クレーターの銅泥があり、クロムがあり、ルテニウムがあり、そしてニッケルへ。一つの問いが40年以上をかけて少しずつ形を変えながら絞り込まれてきたことになります。もちろん、これで終わりではありません。CT 型という保留は残っていますし、硫黄と塵の配分にも
まだ議論の余地があります。それでも、地層に残ったほんのわずかな金属から、6600万年前の一撃の素性にまで手が届く。恐竜たちの最後について私たちが知っていることは、今もこうして少しずつ更新され続けているのです。